開いてるね。じゃあ待ってくるじゃん。
では始めたいと思います。はい、よろしくお願いします。まず最初にほっそりしてて長くって先端が綺麗なものをね、はい、選んでいただくんですけど、はい、これかな、これか、あ、きっとこれがいいと思います。はい、これをこう壁にかけるイメージにしていただいて、はい、この上にこういろいろ枝をね重ねていくイメージで作っていただきます。なので、はい、まみこさんこういうふうにお持ちいただいてですね、はいはいはい、それでですね今度はこれお持ちいただいて、はい、でこう曲がってるじゃないですかね、うんうんうん、だから、はい、そうそうそう、この後ろ側とか例えばですよ、こうやって持っていただいて、で一緒に、はい、そうですそうですそうです、はい、バッチリです。そしてですね今度はここ、これとこれ見てですね、はいはい、こちらの方がボリュームがいっぱいありますね、ここら辺にこう重ねていただいて、ただこれ持ちにくいですよね、はい、そこね、っていう時にちょっと失礼します、はい、もう一回外していただいて、でこの持ちにくいところはねちょっとこうカットして、はい、このくらい残しておくといいですね、はい、はい、ではこれでこんな感じ、そうですそうですそうです、はい、綺麗です、はい、それでこれもじゃあ上にちょっとまた重ねるように、はい、ここでもいい、はい、あ、ここが綺麗ですね、ここで、はい、はい、このもみともみの間に入れ込むようにすると立体的になってきましたね、確かに、はい、そして今度はですねこの辺の赤い、はい、ちょっとね実が入っているようなものを、はい、ここら辺にも、はい、入れていただき、本当にちょっと入ってて可愛い、あ、取れた、大丈夫です大丈夫です全然大丈夫です、まだありますから、ほら、はい、こんな感じでどうでしょうかね、はい、あ、いいじゃないですか、本当だ、見て、かわいい、森感、なんか今すごく今心の中にクリスマスがやってきた、あ、本当そして私の秘蔵っ子といいますか、これがね、はい、コケボクって呼んでるんですけど、はい、あのボケっていうね、はい、木に、はい、苔が自然についたものなんですよ、うん、これがすごく面白くって、うん、質感もね素敵だし、はい、ちょっと冬っぽいですもんね、そうなんです、これをですねうまいこと入れてみようと思ってるんですが、はい、でこの間に、はい、あ、いい感じです、すごい綺麗綺麗、いいと思います、これでほぼほぼ本体はね、はい、出来上がりなんです、じゃあ、はい、ですね、これを縛っていきたいと思うんですけれど、ドヤ顔するのやめてください私は別に持ってるだけ、ほとんど由美先生が言ってたのにすごいどうやみたいな顔するのやめてください、いや、あの持つのも大変なんですよこれ持つの大変なので、ブーケの時はあのラフィアっていうね、はい、紐で縛るんですけど、はい、この場合枝物なのでしっかりと、はい、ね、緩まないように縛りたいので、この麻紐を使ってですね、はい、ギュギュッと締めていって、はい、で今度は後ろ側に回してですね、はいはい、でここの枝の上でですねしっかりと肩結びにして固定をします、はいはい、おー、これは力がいそうですね、はい、うん、あとはオーナメントなんですけど、はい、はい、お好きなものを、例えばこれですとかね、はいはい、あ、すごい素敵、これですとかね、素敵、これですとかね、はい、ほうほうほう、燃える、あとは、はい、こういったものとかですね、へえ、これも美しい ね、これをこう、うんうん、好きなの選んでいただいて、あとね、はい、リボンも、はい、コケボクが入ってなかったらね、はい、こういったあのクリスマスカラーのね、リボンをつけてもいいと思うんですけれど、はい、今日の場合は例えばこのくらいボリュームがグレーですし、うんうん、こうボリュームがあってもいいかなっていうふうに思います、はい、あとすごいナチュラルなのがいい方はですね、はいはい、こうラフィアって言って、はい、先ほどブーケをね、はいはい、
束ねるんですよってお話しした、はいはい、ラフィアをなんかこう、はい、ざっくり持って、それ素敵だね、なんかでこういう感じで、あのちゃんともうちょっとね、うん、はい、あの蝶々結びにしますけど、はい、こんな感じにしてこうか、ラフィア面白いよね、面白い、なんかうちのカンパーニュ感が、あそうですね、うん、お宅にはねこんな感じが合うかもしれません、うん、この中どれがいいじゃん、ツーさん、ツーさんがピンときたの、うん、足までよ、うん、例えばこういう感じになるか、こういう感じに、なんかゴールドの方見てるんでしょ、まあ、ピンチチン、ゴールド好きだから、ゴールド好き、派手好きなで、そうね、こういう感じに、そうね、まあ確かにね、そうね、なるか、そうね、これ私すごい素敵な気がするんだけど、ね、これいいですね、ボリューム的にはこのくらいあっても、うん、どうだ。どうやどうやそこだけはね。これがいい気がする。はい、じゃあそれにしましょう。はい、お好きなところにつけていただきましょう。どこなんだろう。こんな感じになりますね。センスが。わかんない。この辺。あ、きれいきれい。はい。あ、すごい。いいですね。この辺かしらね。うん、素敵。あら、いいわ。いい感じ。楽しそうだな。いいな。よいしょ。で後ろに回して、はい、で、はい、前に持ってきていただいて、はい、そうですそうです。はい、それで蝶々結び。ほうほうほう、はい。よいしょ、はい、可愛くできました。すごいじゃないですか。いいですいいです。ここにね、なんかこんな風にかかってるのもすごくこういいナチュラルで、はい。へー素敵ー、ね。素敵ー。ちょっとあそこにかけてですね、はい、あの全体像を見てみたいと思います。はい。いかがでしょうか。すごい。あーいい。素敵。うん。素晴らしく素敵じゃないですか。いや素晴らしく素敵よ。うん。もみちゃん、はい、よかったね。まあ、私ほぼお手伝いしただけだけど。すごーい。深いわね。本当だね。おお。これなんか温室っぽいからこことか。なんかやってるんじゃない？栽培を。ああなんかすごい素敵な感じ。見てすごい、ツーさんなんか待ってるもん、みかん的なものが。おお。なんか素敵だよ。素敵ね。なんか広い。うん広い。なかなかたどり着かない。ああ、楽しみだ。はい。中から。はーい。ボンサー。ボンサー。ボンサー。ナフゼベ。オノムとマミコ。はい。そしてこのコーヒーですじゃん。No, c'est pas nécessaire. C'est bien, monsieur. C'est pas nécessaire. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci. Merci.
Merci. Merci. Pardon. Merci beaucoup. 美味しそうなんですけど。あ、すごい美味しそうだね。やっぱムニューで頼んだ方がいいのかしら。それはそうよね、やっぱり。だって全部デクベルトできるんでしょう。そうね。じゃあアコーディメ番にしようかな。そしたらやっぱり1,2,3,4,5 だから5ベールだよね。うん、そうなんじゃない、おそらく、うん、いいわね。嬉しそうね、うん、じゃあそういうことにするか。まあ今年も頑張りましたからね。頑張ったね。今カメラ目線で言ったの。頑張りましたからね。マミちゃん頑張ったね、うん、まあツーさんも頑張ったね。お互い頑張った、ね、お互い頑張った。嬉しいな、こんな素敵なレストランでね。すごい素敵、うん、夏も今増えたけど夏そう、まあ、冬もでもさ、この暖炉がね本当にちゃんと使われてて素敵だしさ、うん、高いしさ、うん、嬉しい。おお美しいわ。嬉しい。おお、この泡感は素晴らしいね。美しいわね。こちらでございます。ありがとうございます。Monsieur, je vous permettrai également de vous présenter ici donc le canapé de bienvenue du chef. Vous aurez en premier lieu sur l'assiette haute une chips de nori accompagnée d'une confiture d'algues wakame. Notre chef vous invitera dans ce montant cette fois-ci à des fois une tartelette accompagnée donc d'un condiment marron glacé puis un crémeux de cèpe fermenté. Vous retrouvez ici donc un croustillant d'échalotes pour les accompagner. Le chef préconise néanmoins de commencer par la chips puis de terminer sur la tartelette. D'accord.Okay. Merci beaucoup. じゃあとりあえず乾杯しますか。じゃあ乾杯。うん、うん、美味しい。うん、美味しいこれ、うんうん、そしてじゃあ、うん、チップスに行ってみますよ。はい、お願いします。軽い軽い、ほら確かに海苔感、うん、どう、美味しい。じゃあ俺も行ってみましょう。うん、無理。あ、ちょっと待って。こっちか。日本？あ、これ？うん。テルトンだよね。これ。あ、これ？大丈夫？あ、これか。すいません、見えなかった。あ、こっちね。食べるものが違った。海苔なんだけど、うん、ソフィスティケートとされた海苔の感じ。美味しい。で、こっちが私の好きなマロンのタルトルね。うんじゃあ行ってみます。あ、栗がいるわね、確かに、うん、よいしょ、うん、どう、おいしい。プレゼンテーションも可愛いよね、うん、栗っていうと甘いって思うけどそういう感じでもない。スパイスが効いてておいしい、うん、きれい。タコじゃ、タコじゃ。おCe soir, notre chef vous invite ici à des courgettes de mise en bouche. Tout d'abord, un poulpe grillé, accompagnez-lui d'un velouté au poivron jaune et au piment jalapeños. C'est une très belle dégustation. Merci. Sougoi. Et quoi, cette petite taille, c'est aussi mignon. Au fond, どうしても Tsu-san のカメラの影が出てしまいますね。ああ、それはすいません、申し訳ない。これは皆さんがスーパーサンクスで購入しました新しいカメラになります。すごいね。美味しそう。美味しそう。これはスープ。これとこれじゃない？いただきます。あ、じゃあ俺もちょっと。よいしょ。どうでしょう。嬉しそう。じゃあ俺も行きますよ。よいしょ。ごめんなさい、ちょっと。こんな感じで。ソースが美味しい。いただきます。エピスが効いてる、うん、そうそう、辛みがある、うん、美味しい、美味しい、美味しい、うん、なんか予想外の味だった、ちょっと本当？うん、よかったね。なんかこんな美味しいものを食べられるなんて、毎日美味しいものが食べたいと思っていた。さあ、さんの来年の抱負は何なんですか？あ、来年の抱負？もう、もう締めに入ってきた。あ、もうまだ一品も出てきてないんだけどね。来年の抱負はね、健康でいることだね。あ、そうなんだ。なんか忙しすぎて倒れないようにしようってすごく思ってる。怒らないこととかじゃないんだね。あ、それはね、それはなるべくね。
それいつも心がけて、毎年の抱負だよ。そうなの。スーさんは アーティスト的なね、こう村があるか気分にね。そんなことないよ。アーティスト的、ピカソ的な気分の村。ピカソの何を知ってるんだ。おお、おお、なんかすごいの来た。あ、本当だ。これそういうことね。何が入ってんのかなと思ったら。すごいの来たよ。すごい。わあ。これはあれですね。オイス。キャビアですね。オイスキャビアです。Effectivement, nous recevons notre chef. Vous allez tout d'abord à découvrir ici le caviar de la maison de Neuvik, situé en Aquitaine. Pour l'accompagner, vous pourrez retrouver ici une gelée d'eau de riz ainsi qu'un riz travaillé dans l'idée d'un riz à sushi. Une crème d'isigny qui elle sera infusée au bois d'hêtre qui viendra l'accompagner ainsi que des graines de sobacha. Pour le vin, madame, vous êtes ici à découvrir, nous savons un savonnière. Donc là, il faut savoir qu'on est en fait sur un vin assez jeune puisqu'on est ici en 2021. D'ailleurs ici sur un cépage chenin. Alors savoir que ce vin-là en fait vient présenter un côté assez gras du coup dû au cépage. Malgré le fait que ce soit un vin assez jeune, il présentera également des notes assez oxydatives. D'accord. Monsieur, je vous souhaite une très bonne dégustation. Merci beaucoup. Wow. C'est vrai. Caviar, ça c'est bon. Ouais, il y a plein de goûts. Ah, ça. いいね。じゃあ僕も行かせていただきますね。キャビアをこのように。キャビアを一気にいってしまうともったいないので、このぐらいの感じで。うわ、なんかすごい、なんか、ちょっと待って、ごめんなさい。失礼。難しい。下のクリームともまた美味しいね。なんかすごい海の感じがする。海っぽさがすごくそう、下のヒュメがすごく効いてるなって思うけど、すごい美味しい。ご飯と合わせるってすごくない？最近でもやっぱなんか新しいレストランで本当美味しいところいっぱいできてるね。そうなんかやっぱね、あのコロナの後ですごいいっぱいいろんなところができてるよね。でパリとか行っても本当にこんなとこがこんなとこがって新しいお店いっぱいあるじゃん。みんな言ってるし。あと美味しい。綺麗。Madame, Monsieur, à présent, notre chef va être ici à découvrir les girolles, servielles, donc tout juste brûlées. Celles-ci seront ensuite dressées sur un flanc de fermentation de champignons. Puis tout autour, vous pourrez retrouver un coulis, réalisé lui à partir d'ail, de persil et de cresson. Madame, Monsieur, je vous souhaite une très bonne nuit. Merci. Délicieux. Cresson と合わせるってすごいかな？どんなやろ？おいしそう。ジロール大好き。うわー、美味しそうだ、本当に。どうですか？複雑な味。なんか、いろんな味がするの。わかる。ここ結構さ、なんていうか、複雑だよね。結構。ジロールかと思ってジロールって思う味じゃないの。いろんな味がして、すごい美味しい。じゃあ、ツーさんも行かせていただきますね。そうだ。ジロール。なかなかこの、取りながら食べるというのがなかなか難しい。どうしよう、こんな感じ。いただきまーす。美味しいでしょ。美味しい、ね。そうね、なんかあんすごいモダンすぎないのがいいね。なんかジロールって言ったらジロールに、そうじゃない、この中のクリームとかクレソンとか、この上のふりかけみたいなのとか、この組み合わせを考えつくのがすごい。美味しい。でもまあ働く人は大変よね。みんながご飯食べてる時間に働いて、なんか終わった後もさ、お片付けもあるしさ、大変だからありがたい仕事よね。勤労感謝の意味だ。どういうことじゃね。あ、なんか来た。あ、どう。おー、綺麗。Justement sublimer ce côté un peu plus gourmand et brioché
puisqu'on va partir effectivement sur un vin qui aura ce côté un peu gras et beurré. D'accord. すごくない？うるさい。アイスクリームってようになった。En Bourgogne, donc avec un morceau blanc de chez Bujadeau. Vous allez avoir justement quand même à la fois un peu de tension, mais surtout ce côté gras et beurré du chardonnay qui va être intéressant à découvrir avec la brioche et oursin, surtout pour équilibrer les notes de oursin. Merci.嘘出てくるってすごくない？超すごいんだけど、このワインが出てくるって。デグスタッションの、8個ほど出てくるんだよ。おお、美味しそう。こんなウニを見たことがありますか？ねえ、どうですか？あ、ウニ。あ、ウニを。まあそれそうなんじゃない？すごい。じゃあスーさんも皆さんと一緒に食べる感じで、はい、この海です。これなんか崩すのが怖くなっちゃう、うん、でも崩さないと食べれないよ。崩さないと食べられない。あ、すごい。一口食べれるレベルね。これ食べましょう。いただきます。はい、うん、これ美味しい、うん、なんかねブリオッシュと食べるとやっぱ一体感がすごい。美味しいこれ、うん、これなんかメッソンにしてるのがすごいね。秀逸だね。美味しい。ブルソーと合わせるってすごい、うん、ちょなんかこの味を伝えたい、みんなに伝えたい、伝えたいと思う俺の気持ち。美味しいこれ。こんな感じでブリオッシュと一緒に食べるとこういう感じになる。めっちゃ美味しい。いただきます。3秒で食べちゃった。うん、確かに。でしょ。これはブリオッシュと食べるべきだわ。このバターが、うん、ウニをサポートしてる。いいなこれ。うん。でこのワインが思ったムルソーがすごくシャキッとしてるからすごくいいよこれ。ちょっと一瞬だけ飲みますか。いよいよ飲みなさい飲みなさい。そう言われると確かになんか良さそうだなって思っちゃった。うん、すごくクリーンな感じの味のワインだからこうあのこの人をすごいアコーデしてるでしょ、うん、何このレストランめちゃくちゃ美味しいじゃん。どうしよう。このレストランめちゃくちゃ美味しいじゃん。うん、猫はすごく幸せそうにしています。美味しいものと猫がいればマメコは幸せだからね。今日はトラちゃんと一緒に寝るんだ。おお。嬉しい。綺麗。急に大きくなってきた。ほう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 。ジョンヌが今日大きくなってきた。Monsieur, à présent notre chef vous invite ici à découvrir le lieu jaune. Celui-ci est en fait accompagné ici d'un praliné de tournesol et d'un poireau crayon qui lui sera d'ailleurs grillé à la flamme. Je vous apporte l'ensuite. 急に大きくなってきた。Madame, je vous propose de partir cette fois-ci dans le Côte du Rhône ici, avec un Saint-Joseph blanc donc du domaine Ferraton. On sera d'ailleurs ici donc sur un assemblage de Marsanne et de Roussanne. Merci. Monsieur, je vous souhaite une très bonne dégustation. Merci beaucoup. Hein. Merci. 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 Merci.あ、そう、うんうん、おいしい。すごくいい。あ、そう。プラリネ感ある。プラリネと思ったけど、なるほどねって。白身魚が急に濃厚な味わいになる、うん、へえ。食べたらわかる。これがうん、おいしいこれ。うんね、うん、ナッツ感すごくない？うん、白身にこれって美味しいんだね。やっぱ白身魚とかって美味しいよ、いつも大概のことで、うん、まあ美味しいなって思うけど、そこまでインパクトはないっていうか、うんうん、だからあんまいじりようがないからね、うん、だけどここ、これも意外性がすごいあるっていうか、うん、めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。これなんかすごい、なんか俺たちこのレストランの回し物かなぐらい褒めてるけど、本当に美味しい。ここ、うん、すごい、本当にすごい、うん、すごい、すごいのが来た。黒い、黒。あ、そう、お黒だよ。黒だ、うん、
杯のワインはこちらになります。はい、Monsieur, à présent, notre chef vous invite ici à découvrir son plat signature. En l'occurrence, ici, tout d'abord, une pièce de paleron d'Angus, provenant tout droit de la ferme du Châteauneuf. Cette pièce de bœuf sera d'abord braisée sur le barbecue japonais avant de se fumer au thym. Elle sera ensuite enrobée à l'encre de sèche, puis accompagnée de doigts fumés. La peau blanche, quant à elle, sera ici en fait un charbon végétal qui viendra elle. On va accentuer mais composer l'un des trois niveaux de fumée proposés par le chef. Le premier niveau de fumée étant dû lui à la cuisson au barbecue japonais, le second à l'enrobage et aux œufs de hareng, et le troisième dû à ce charbon végétal. C'est beau, il y a quoi là ? C'est beau, il y a quoi là ? C'est beau, il y a quoi là ? Takima. Yawarakai yo. Oh, voilà. Ah, mais c'est un bon goût ça.いかがですか、すごい美味しそう。切った感じはこんな感じでございます。本当に美味しいよけど、これいただきます。美味しくない？なんかトワニボーっていう感じがわかる、なんかこう肉だけじゃないじゃん、これ、めちゃくちゃ美味しい。これすごい美味しい。これ美味しいね。すごい美味しい。この炭。炭の香りがするすごい。でもだからほんのちょっとなんで量は。そうじゃないとちょっとトゥーマッチじゃん。すごくないこれ。あ、すごい。マンゴーはもう。本当にこんなお肉食べたことないんだけど。残すはデセールのみとなりましたが。全然お腹いっぱいじゃないからデセールも全然食べれる。カメちゃん、日本にいた時年末とかどうやって過ごしてた？年末年始とかもどうでもよすぎて、ね、覚えてないな、ね、年賀状とかギリギリまで書いてたよね、昔は。子供の頃とか芋版とか作ってたよね。何それ芋版だから、お芋にこうやって。ああ、芋にねいい感じに出来上がってるねいい感じだけど、本当にやってたから言ってんじゃん。大変だったよね、年賀状。年賀状って今もう出さないのかな。そんなこと言ったら優先者のうちに殺されてるで昔さ、年賀状にしたらさ、当たり番号とかもあったよね。いや今もあるから、何言ってんの。あるよ。そうだよ、フラットテレビとか当たったりするの。俺さ、ああいうくじ運がさ、本当になくて、人生で本当に一度も当たったことない。なさそう。え、なんでそういうの私昔からこのくじ運があるからって。お母さんとかが商店街のやつとかあるじゃん。ああいうの必ず私に引かせてた。本当にあるよね、くじ運ある人はない人ってね。うち家族全員ないもん。でもそういうのね、当たったためしない。私結構当たった気がするよ。だからまあ別に大したもんじゃないよ。だけど、なんかお米とか私カランカランカランって特徴のお米ですみたいな気がするけどね。いいな、くじ運。今まで当たった中で一番良かったのは何か。テレビ？テレビ当たったの？嘘。嘘つくない。何の嘘だよ。何のための嘘だよ。意味わかんねえ。なんかでも結構なものが当たった気がするんだけど。忘れてそう、まむこ、結構なものを。わーい。あー、きれい。フィグ？フィグが2種類なのかな。Monsieur, à présent, notre chef vous invite ici à découvrir son second plat dessert. En l'occurrence, ici, les figues de Solies. Celles-ci seront d'abord servies fraîches, puis viendra d'autres servies à le rôtir. En l'occurrence, ici, rôtir mais de châtaignier. On pourra également retrouver une crème glacée qui, elle, sera ici au yaourt et à la fleur d'oranger. Auquel nous viendrons ajouter ici une part de clafoutis à la figue. Travailler lui cette fois-ci dans l'esprit d'un financier. Je crois le moins il faut une tour de là. Monsieur, je vous souhaite une très bonne dégustation. Merci beaucoup. Oh, c'est bon. C'est bon. C'est bon. おいしい。なんか全然最後まで苦しくないのが素晴らしい。素晴らしいね。うん、さんもいただきます。あ、なんか本当に軽やかなんだけど、重さが一回もない。軽やか、すごい美味しい。なんか
フィグの重さがない、うん、そう、全然全くない、うん、この後ショコラ来るのかな、多分もう一回来ると思うよ、多分もう一回来るっぽいこと言ってたよね、うん、おおチョコレート感のものが来た。美しい。Pour terminer, notre chef vous invite ici à découvrir le chocolat de Sao Tomé. Ici, un chocolat 75% cacao. Vous avez d'abord sur la droite de l'assiette une ganache accompagnée d'une pointe de fleur de sel. Sur la gauche, une mousse au cacao enrobée de grains de cacao. Vous pouvez également retrouver une crème glacée ainsi qu'une gavotte.Ici, toutes deux réalisées à partir de farine de sarrasin, auquel nous viendrons ajouter ici une crème au grain de cacao. Ouais, donc, oh, après sens. Cette amertume du chocolat. C'est une tonne, c'est ça. Et ce fameux bouffé ici. C'est quelques bulles pour conclure le repas. C'est très gentil, hein. Merci beaucoup. Hein. マミちゃん大喜び、どうしよう、マミ子にこれ以上与えないでください。美味しそう。やっぱりデザートとシャンパンは最高やね。よかったね。すごいねこれ、シソワさんディース、ツーさんの好きな 70% カカオってこと、うん、おすごいね、パリンパリン、マミちゃんもう大暴れ、パリンパリンしちゃダメだったのが分かんない。このパリンパリンがめっちゃ美味しいよ。パリンパリンでしょこれ、パリンパリンして食べるもんでしょこれ。だからパリンパリンはそば粉なのよ、だから超サラダな感じが日本人的に美味しい。わ、すごい。ごめんなさい、なんか俺のこのミニアバーが難しい。いただきまーす。うん、ね、うん、美味しい。うん、何これ。長野の人もびっくりよ。そのコメント。カンナ、カンナチじゃん。何この店。うん、最高じゃん。うん、チョコレートが全然甘くないからさ、うん、こうトゥーマッチじゃない。ちょっとじゃあ僕もシャンパンいただこう。うん、甘くないか合う、うん、サラダンっていろんなものに合うんだよね。うん、大人なビターさがしっかりとある、うん、うん、すんごい美味しいんだけど、うん、いやーすごい美味しかった。だいぶさっきも最後シャンパンまで出していただいて、なんかほんと良かったね、美味しかったね。今年の苦労が報われたな。良かった。あみこが笑顔になってくれて本当に良かったよ。2023年の締めがここで良かったなってすごく思う。だからダイエットがあるの。そこなんだ。ごちそうさまでした。ありがとうございました。